はい、どうも15秒の奇跡堂です。まあもろもろ、前回の続きですね。ですね、事件の解決に向けて、証拠を探しに行ってるわけなんですけれども、翌日になりまして新谷先生とちょっとね裁判に向けた最終打ち合わせをして、このねキムタクさんの役のこの八神探偵の元カノのケンジとかね、かつてのライバルだったケンジさんとか、新しいダンディズムケンジさんとかとね、戦っていこうという法廷バトルが多分この後ね繰り広げられていくのじゃなかろうかという展開に向けて、はい、あ、なんとかくんがいるね。星野くんだったかな。いやいや、カイトーさん、新谷さん、なんで先にカイトーだけ来させたんだ。あいつバカのくせに偉そうでイラつくんだよ。もう下に見ないの。それは気がつきませんで。まったく。新谷さんの精神構造がなんか見えるね。やっぱエリート志向の人にはね、ありがちだよね、そういうものの考え方というかね。この辺の人には話しかけられませんね。じゃあそのまま新谷さんに行っちゃいましょうか。座ろう。え、新谷さんの横に。事件の捜査資料が手に入った、はいはい、事件の流れ、鑑識の結果、うん、それに検察側の主張する羽村有罪のストーリーだ。なるほど。どれどれ。その前に、ん、お前ら役割はわきまえておけよ。特に八神、分かってますって。そっちの仕事はあくまで情報集めだ。探偵すから、頭使って調査の方針決めるのは俺。え、わかるな。了解、弁護人はあんただ。うん、では資料を見てもよろしいでしょうか、新谷先生。急に嫌味になっちゃった。じゃあまずは現場の資料だ。いや、なんか本当に新谷先生やれやれだな。早朝6時過ぎ、はいはい、死体発見の110番通報。あ、事件の概要ですね。急行した警官がアムール裏のゴミ捨て場で倒れている死体を確認した。あ、裏のゴミ捨て場、あそこに捨てられてたんだ。はあ、そっか、防犯カメラが使えてたらもう余裕で映ってたわけだね。まずは死因だな。これは目なのかな。被害者は関西教令会の組員、久米敏郎。下っ端で特に肩書きもない。遺体に軽く暴行された跡はあるが、はい、直接の死因は眼球を突き刺した傷だ。あ、アイスピック状の凶器が脳にまで達したと見られる。ね、なるほど。聞いてるだけでしんどくなるな。確かに。まったくだ。いや、もうサングラスかけといてくれてよかったよ。眼球を突き刺した凶器を使ってそのまま引っ張り出されたらしい。構想中の登場会から教令会への見せしめと考えるのが自然だ。確かに。だからもし羽村の頭が無実だとしても真犯人は十中八九登場会の人間。ふむ。その真犯人を特定できれば自然と羽村の無実が証明する。真犯人ね。犯人探し、俺はそこまで手間かける気はねえ。今んとこ一番はやっぱりアリバイの証明だろうな。まあそれさえできりゃ羽村は無罪だ。確かに、とりあえずね、何か違和感があるな。ここ殺害現場なのか。殺害現場なら必ずある。血痕がない。そうですね。何これ、種。ん、ん、ん、え、今どこに、どこが気になったの。この辺、これ死体発見現場の地面にはほとんど血痕がなかった。そこを調べるのね。だから実際の殺害現場は別の場所と考えられる。だからお店の中じゃないの。その第一候補だね。血液も散らばってたっつってたし、次は死体が捨てられた時間だな。何か時間が分かることないか。
時間、脈とか。あ、ゴミがまだ回収されてない。ということは、早朝よりも前だってことじゃない。事件の晩、近くの居酒屋店員が午前2時頃にゴミを捨てている。はいはい。その時まだ異常はなかった。なるほど。つまりこの死体が捨てられたのは午前2時から発見された6時までの間ってことか。ゴミ回収までの時間ってことか。で、そういえば被害者の所持品はどうなってんだ？財布とか携帯とか。ん？あ？被害者の死体からは財布も携帯も見つかってない。おお、全部抜き取られてたわけか。スマホは壊されたんだろう。GPS の位置情報も拾えなかったらしい。へえ。犯人は荒っぽく死体を捨てた割に最低限の隠蔽はしている。なるほど。じゃあまあ調査完了でいいかね。なるほど。アムールに行った時、裏のゴミ捨て場ってのは見たか？見た見た。もう事件の痕跡はねえだろうが、裏口出てすぐのところらしい。あそこだよね。それはともかく細い裏道があった場所だ。これが殺される前の久米だ。あ、見せてください。この目が犯人に持ち去られたってわけか。嫌な言い方するな。売られたのかな。警察の見立てはどうなってる？でもピックで刺してるから傷ついちゃってるよな。まず事件の背景として関西の教令会と東上会との構想がある、うん、これまでにも教令会の極道が2人目をえぐられてきた。なんかそれは表向きの。今回の件も含めた3件は教令会と敵対する東上会の犯行である可能性が高い。一見そうだよね。ここまではいいな。はい、ひとまずは事件はヤクザ同士の抗争である可能性が高い。東上会と関西教令会の抗争ってことだ。いいよ、続けてくれ。じゃあここから先は検察が主張する事件当日の流れだ。なるほど。まずはそのストーリーから解説してもらって12月3日違和感をついていこう。カムロ町のクラブアムール前、松金組若頭羽村恭平と教令会の久米村瀬の間で口論が発生。羽村は古文を使ってアムールに久米を拉致。その際村瀬は久米を残して逃走している。村瀬さん弱そう。ハムラはアムールで1時間にわたって久米を監禁、手下たちに暴行を加えさせた、うん、夜10時ハムラは自分と久米を残して全員を店から返した。なんか知り合いに似てたとか言ってたな。ここまではアムール店長の証言と防犯カメラの映像とで裏が取れている。なるほど。この後検察が言うには、羽村は二人きりになった後、またやったのか。さらなる暴行を加え続けた。そして午前2時から3時ごろ、おお、やったわけか。久米の眼球に鋭利な刃物を突き刺して殺害。絵がめっちゃ綺麗。眼球を抜き取った上、死体はアムール近くのゴミ捨て場に遺棄した。だとしたら警察の取り調べに対し、羽村は午前0時に久米とアムールを出た後サウナにいたとアリバイを主張、うん、しかしそれを裏付ける証言や証拠はなく、検察は信憑性に欠けるとしている。そうなんだよね、証拠がないんだよな。久米の死体発見は4日午前6時過ぎ、羽村は事件から1週間後に逮捕された。あくそー、アリバイになりうるカメラがね。アムール前の防犯カメラ映像と店内から出た被害者の血液反応、うん、そしてアリバイの不成立、一つ一つは有罪の決め手とまでは言えん、うん、それでも検察は十分立証できていると考えてる。まあそうだろうね。所詮はヤクザ同士の殺しだってな。まあ羽村が疑われる理由は山ほどあるよな。確かに検察の考えはそんなところだろうな。ただあんたはどう考える？確かにどこの隙をつくのか。実際羽村が久米をやったと思うか、新谷先生。
羽村はムカつく野郎だが、俺が思うに今回は無実だ。なんでまた？ああいう小ずるいヤクザが死体をその辺に捨てるなんて雑な殺しはしないよ。そこなんだよね。目をえぐるとか以前に多分死体も出てこねえ。うん、俺もそう思う。そうだと思う。さすがは新谷先生、性格はあれだが弁護士としては超優秀だな。同感です。まさか今ので褒めたつもりですか？いや褒めてるよ。なんだよ、どうかしたか？タクちゃんはもし羽村が無実なら真犯人は別にいるってことだよな。そこまで探したいわけか。事件に白黒つけるんならそいつを見つければいい。そんな人で俺らにねえだろ。犯罪者王にはまず組織的な捜査網がいる。つまり国家権力の仕事なんだよ。まあね、俺らは羽村の弁護をするだけだ。弁護士の仕事は有罪とは言い切れないと証明するのみ。真実を突き止める必要はないってわけか。なら次はどう動く？もう少し被害者側の情報が欲しい。じゃあ逃げた村瀬を探せばいいかな。一人で逃げた兄貴分がいたろう。まだこの辺に潜伏してるのかね。奨励会組員村瀬明、あいつの話が聞きたいな。でも捕まえちゃったら、久米が目の前で拉致された後村瀬がどう動いたかです。確かに仲間が拉致されてんのにその後何もしなかったのかとか。仲間を呼びに行った可能性もあるよね。確かにこの夜村瀬が引き下がったままじゃヤクザらしくないか。リモコンがコントローラーが効かなくなっちゃった。急に。なんでだ？え？あれ？コントローラーが効かない。なぜだ？え？なんでなんで？え？なんで急にコントローラーが効かなくなった？ちょっと待って、あれ？なんで？あれ？やば。急に壊れる現象がまた再発しましたね。なんでだろう。急にコントローラーが効かなくなった。なんで？これオプションとか押したらどうなるのかな。やばい、もう完全に効かない。どうしよう。やば。じゃあね、ちょっと今回短いんですけども、変なところで終わっちゃうな。すげえ嫌だけど、とりあえず一回ここで終了しときたいと思います。バイバイ。次回を待て。またちょっとなんだろう、これコントローラーの充電が足りないの？これどうなってんの？ちょっとコントローラーを入れ替えてみます。これでいいの？おー、危な。なんで壊れてたのかな。新しいコントローラーだったんだけど、ちょっと旧式というか元々のやつにちょっと変えてみました。さらわれたクメを助けに来ると、かすんの、助けに来るとかすんの、あ、いかんいかん、ちょっと動揺してますね。自然だ。ただその事情を村瀬に聞くとなると、おいおい、今こんな時に奨励会探れってのか。めちゃめちゃ組員やられたばっかなんだぞ。確かに相当先渡ってるだろうな。多分ね。俺は村瀬の情報が欲しいだけだ。その集め方はお前らで決めろ。他人事だね。そういう話だったろ。簡単に言うけどな、
構想真っ只中の組ってのは。そうだった、分かった、行こう海藤さん。ああキムタクさん怒っちゃったよ、もうすぐ怒るんだから新谷さん相手だと。よし、とりあえず打ち合わせ完了して、まず強霊会がカムロ町のどこにいるかだな。確かに連中のアジトがあるはずだ。それは松金組に聞くのが早いな。松金のおやすさんなら知ってると思う。なるほど、そうか、コインの中だもんな。なら俺は遠慮しとく。おや、波紋の身だ。なるほど、この子顔出すわけにもな。分かってるよ、もともと一人で行く気だった。筋ってやつね。後で連絡するから。分かりました。ほんじゃあとりあえずちょっとね、一回終了しようとしてたんですけど、終了するのはやめたので、まあこのままちょっと続けていきたいと思います。とりあえず登場会の本部に行きたいと思います。あれ、目的地が出てねえな、なんでだ、なんで目的地出てくれ。 OK、行きましょう。あぶね、あれ引かれたらどうなるんだろうね。あ、すごい、車サイドが止まってくれますね、ちゃんと。でもまあこっちもね、交通ルールは守ってまいりましょうかね、一応。あー、コントローラーのせいだったんだ、やっぱり。なんか充電か接続が悪かったのかな。おっと、行くぜ。お、うわ強い、ニャロメお前、ほら、え、おお、かっこいいけど死ぬやつなのよそれ。たく、いい加減にしろよ。生きて会えたらまたかかってきてくれ。ほらほら、もう疲れるとかそういうのないんじゃん、やっぱり。 OKOK、 ここに登場会の本部があるわけね。あ、へえ、こういう感じなんですね。さあこちらです。すごい、オフィスだ。登場会系松金組、規模としてはさほどでもない。なるほど。業界内で俗に枝と呼ばれる末端の組だ。そうなんだ。だが組長の松金貢は俺にとっても海藤さんにとっても親父だ。あ、親父。八神さんをお通ししました。おお、久しぶりじゃねえか。渋い。なんだよ、全然顔出してくれねえんだもんな。かっこいいですね、松金組長。あのな、おやすさんだけだからな、この事務所で俺を歓迎してくれてんの。あら、まあそうかもな。カイトはどうだ、元気でやってるか。元気だよ。例の件がなきゃ破門せずに済んだのによ。ああ、なんかあったんだね、やっぱり。かれこれ1年前か。あいつも俺には息子同然だった。ああ、もう済んだ話だろ。ああ、組長はずっと気にかけてるんだね。お前とこで元気でやってんならそれもいい。優しい。俺も海藤さんのことは兄貴だと思ってる。そんな感じだよね。あの人やおやすさんに会ってなきゃ俺も今とは別の人生だ。相変わらずいいな、お前は。失礼します、どうぞ。それでこの歓迎されてねえ事務所まで来たのは何のようだ。実はちょっと聞きたいことが。ええ、あれか、源田さんとこに弁護頼んだって聞いたがよ、多分も手貸してくれんのか。カムロ町に強霊会の拠点があるだろう。場所が知りたい。そこの組員に聞きたいことがある。そうなんですよ。けどお前、連中
今相当ビリついてんだろう。分かってるのか。ちょっと話聞くだけだよ。ジッポなんすね、親方。ゼネコンの梶平グループってあるな。いや、よくは知らないけど。関西の大手だ。で、その梶平系列で KJ アートってのが占領通りにある、うん、ビル一棟丸ごとその会社のもんでな。協力会の連中はそこに詰めてんだよ。ほう。占領通りの KJ アートね。分かった。忙しいみてえだな。今度そっちの事務所に遊びに行っていいか。あ、お忍びでよ。ぜひ来てくださいよ、親方。つか単身で敵地に乗り込むの危なくねえか。あ、でも敵ってわけじゃないのか。今の八神さんにとっては中立か。電話に出よう。顔が近いよ、海藤さん。親さんと話せたよ。教令会の拠点は KJ アートって会社だ。そうか。じゃあ例の村瀬ってのもそこにいいんだな。おそらくですけど。いや、それは現場行って確かめるしかない、うん、となると張り込みか。おお。じゃあもしかしてドローンの出番か。いや、なんとも言えん。それもあるかもな。了解だ。俺もすぐ KJ アートに向かう。お願いします。なんか回復とかってどうしたらいいんだろうね。ちょっと回復アイテムみたいのがなんか今後強い相手が出てきそうな予感がするからね。おい、青田ソータか。ん、フレンドイベント、ん、ミュージックフェア、はい、700円以上お買い上げごとに1ポイント獲得でき、10ポイント貯まるとプレゼント。へえ、7000円買えってことね。ああ、あれか、なんかあったね、聞くとかって。この機会にぜひどうぞ。今ポッポで買い物してポイントをた、そういうのがあるんだ。はい、買おう。全財産を次突っ込みましたね、とりあえず。ありがとう。現在6ポイントです。 OK、 また会おうぜ。なるほど、なんかいろんなサイドイベントがあるわけですね。なるほどなるほど。SP が溜まってますね。ちょっと攻撃力上げたかった。体力上げとくか。はい。うわ、コンボスピードアップ、ボディバランス。あー、なるほど。なんか倒れないとかそういうのがあったりするのかな。ダッシュ攻撃。おお、まあ、とりあえずいっか。KJ アート？ KJ アートでしたっけ？とお！やっぱね、潜伏先に選ぶんならちょっとメインの通りとは離れた場所を狙うのがね、いいんでしょうね、きっと。じゃあ KJ アートに突撃してまいりましょう。おりゃおりゃ、あー、痛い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 。さっきワンちゃんかなんかが寝てましたね。かわいいな。ごめんなさい、ぶつかるつもりもないのにぶつかってしまう。あ、このサウナルンルン、あれじゃん。なんか近いね、サウナ、その KJ アートと。なんかちょっと怪しさが。羽村の頭とつながりがあったりすんのかな、どうかな。お、海藤さんかな。顔が近いのよ、海藤さん。海藤だ。 KJ アートに着いたな。はい。ああ、そうらしい。います、ハト。海藤さんは今どこ。 KJ アートに向かって右見ろ。え、
いる？あ、こっちの方にいるか。あれ？なんかやってますね。あれは女の方を揉んでるのか。なんか女の子は嫌そうだけど。とりあえずそうね。あ、いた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 。いるじゃん、カイトさん。この辺の人は何やってんだ。こんスナイプしてんじゃん。なんだ。なるほど。ドローンを動かしやすいってことね。いた、カイトさんだ。分かった。俺も今そっちに行く。なるほど。調査を完了する。屋上っぽいよね。とりあえずダッシュで行きましょう。わあ、焼肉とか食いてえな。なんかああいうの見ると。しまったな、エレベーター使えばよかった。カイトさんは兄貴、カイトの兄貴来ました よ。ここから KJ アートがバッチリ見えるですね。ビルの中は確かに極道らしいのがうろついてたぜ。でもカイトさん、向こうのビル の味とか屋上に誰かいません。間違いない。村瀬はいたか。見当たらなかった。さっき鳩飛ばしては見たんだがよ。ん、しっかり見た。ああ、一応な。ちょっとどんどん弱くなってんじゃん。もう飛ばそう。今度は俺がやってみるよ。未熟な部下にお手本見せてやんないとな。へいへい。あ、動かし方が分かんないな。 D リーグの戦績、フライト、カスタマイズ、なんか難しいな。ドローンを動かすにはドローンをやる。フライト、カスタマイズ、とりあえずフライトをやればいいのか。あ、なんか持久力とかいろいろあるんだ。カスタムしないと今後クリアできない場所が出てくるかもしれないってことか、ひょっとしたら。これが村瀬の写真だ。なるほど。ビルの窓越しに村瀬がいないか確認できればいいんだけどよ。やってみましょう。うわー、難しいな。カメラの操作、ドローンの操作、視点の切り替え、超むずいじゃん。 OK、とりあえずやってみよう。アンズルよりもウムがね、ウムが安しと言いますからね。なるほど、これで高度を変えれるわけか。なんか屋上にさっき誰かいたけど今はいなそうですね。視点の切り替えってどうやるんだっけ。こうか。視点を維持したまま移動ってどうやるんだろう。ちょっと難しいな。とりあえず高度を下げて前に行って視点を変えてみましょう。お、ここはやたらと豪華なあれですな。だるまがいますね。だるまが、お、中止。あれ、どこだ。さっき見れたんだけどな。難しい。くそ、こういう時ゲーム下手だと困っちゃうね。とりあえず下がるか。あ、誰かいら。ん？なんだあいつ、あんなところでこそこそ本なんか読みやがって。何読んでんだろうね。ケージアートの4階、まあ、何を読んでようが構わんのだが、4階ちょっと高度を下げてちょっといろいろ見てみましょうか。よっ、あ、なんか怪しいな。ちょっと待て、あんま近づくとバレちゃったりすんのかな。どこだ、なんだ。え、ブラインドが下がってる。他を探そう。
でも人いるよこれ。なるほどね、人じゃなかったか、気のせいか。うーん、下がって、いないな。これは事務机が並んでる。村瀬は見当たらない。他を探そう。なるほどね。でちょっとコードを落として、あーごめんなさい、めっちゃ怪しいよ今。なんだここは。入り口か。村瀬はいない。ここだね怪しいのは。コードを下げて、なんかスレスレで見えたりしないかね。無理か。ここにいると思うんだけど。なるほど、いろんな角度から見れるわけが、こっちからばっかりじゃなくて。なるほど、これに気づかなかったら一生見つからなかったわけか。じゃあちょっとこれがさっきのとこで、こっちの部屋はなんかされてるよ。ちょっと待って。怪しいな。おい、あれ村瀬じゃねえか。あいつだね、調子こいてなんかやってる。なるほど、このサイドから見ないと分かんなかったわけか。どうする？くそ、追っかける。どこの部屋に行ったか探そうぜ。このままこのまま行くんすか。大丈夫？じゃあ行きますよ。あれ？あ、どこに行ったかか。こっちの部屋ではないね。上かな。開いた。ああいうので壊れちゃったりするわけか、ひょっとしたら。あれ？こっち？むずっ。こっちか。もうちょい前に出て、でちょっとコードを上げましょうか。危ない危ない。ここだ。いた。向き変えんのむずいなこれ。オッケー、いますね。いたぞ、あれが村瀬じゃねえか。4階だな。やったな、タボ、さすがだぜ。オッケー、じゃあ早速本人捕まえてとっちめてやりましょう。怪盗さん、何が聞けるんだろうね。逃げた後何してたのか。フロア奥の個室か。やろう、自分用に部屋持ってるってことはそこそこの立場だぞ。のようですね。俺らが行ったとこで会えるか。多分門前払いが関の山だ。忍び込もおまけに頭の弁護のためなんつったら叩き出されるな。村瀬をじっくり絞るならあの部屋に入り込まないとな。入り込むか。どうやるんだ。
忍び込むか強行突破か。強行は予想。そうですね、変装して入り込む。窓から死の4階だから難しいか。強行突破だと殺されちゃう可能性があるから変装して入り込みましょう。誰かに変装して入り込むの？誰かって誰だよ。ピザ屋とか。ああ、そうそうそう、そういうの。それじゃせいぜい受付までしか行けねえだろう。あ、じゃあ出入りの業者、ビルのメンテナンスとかの、いかがですか？そいつはいいんじゃねえか。作業服なんかはドンキホーテで買えるしな。オッケー、じゃあドンキ行こう。ビルの中入ってく理由がいる。そいつはどうする？そうだな、なんか屋上のボイラーみたいの壊れてなかった？あそこの室外機使おうか。あれがもし故障してたらどうなる？修理の業者が呼ばれるな。でも壊れるまで待つのか？壊すわけね。壊れてなければ壊しに行けばいい。なるほど、なるほど。そうか、冴えてるじゃねえか。お前本当にタボか？バカにしすぎだから。海藤さん、よし、じゃあまず室外機に細工してくる。海藤さんはこっから見張ってる。おう、それじゃ作戦開始だ。オッケー、なんかあったらすぐ助けに来てよ海藤さん。じゃあとりあえず行ってきますね。おお、すごい、消防隊寄り、消防隊寄りをかましたところで、ちょっと壊しましょうか。ちょっとこのトラックに隠れながら、ちょっとピッキングで開けるか。警察が参ったな。どうする？うわ、むずっ。そういう要求やめてよ。制限時間内にとか絶対無理なやつじゃん。俺じゃ、俺レベルじゃ無理なやつだよ。ちょっと待って、ピック上下操作、左右操作、会場をやめる、会場をやめるの選択肢はないね。よし、もう少しだ。難しいな。ダメか、違うか。ダメか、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 違うか。難しい。え、何これ、どうすりゃいいの？むずダメか。よし、あ、結構繊細な作業をしなきゃいけなかったってことか。開いた。いや、世界一難しいなこれ。ちょっとルールを飲み込めてなかったっすね。よくないよくない、頑張ろう。あぶね、ピッキングとかもすんのね、難しい。なんかガンガン上げりゃいいのかと思ったら、こいつを止めるにはと。いや、選択肢蹴るしかないじゃない。大丈夫、警察来るっつってたけど。やべ、ストリートファイターの。我ながらいい壊しっぷりだ。プロの業者じゃないと直せないだろう。オッケー、よし、それじゃああとは変装用の服だけど、ドンキホーテなら売ってるかな。よし、ドンキ行こう。ドンキ、警察大丈夫？あー、ごめんなさいよ。あー、ごめんなさい、ごめんね、ごめんね。オッケーオッケー、ちょっとごめんよ、ごめんよ、ごめんなさいよ。ちょっとごめん、急いでて、計らずも急いでて。痛い。来たね。ドンキホーテが。うわったー。武器による暴力は良くない。オッケー。あばよ。ごめんなさい。そんな、あれ、来やがる来やがる。
はいはい、アディオスアミーゴ。しばらくあれしとけって。よし、じゃあとりあえず購入しましょう。ドンキ、あ、しまった。お弁当買いすぎて金ねえんじゃねえか俺。やばい、あー高いよ、高い高い、買えないな。うわ、金ってどうやって貯めんのこれ。どう、ありがとうございました。まずいな、金って何、どうやって貯めるの。やばい、ここに来て変なミッションが変なミッションが立ち上がっちゃった。やばいな、こまめに金貯めてないといけないのか。ちょっと待ってね、じゃあ一回ここで終了しておきましょうか。でお金を貯めて、あの作業着を買うところからちょっと改めて開始したいと思うので、じゃあね、新谷先生のお使いで、証拠をね探しながらふらふら行ってるわけなんですけども、有力な証拠になりうる、村瀬さんに話を聞くためにちょっとね作業員として、なんとか会にの、本部にね、ちょっと潜入しようという作戦のところまでやってきまして、物悲しい、格安の電動が、強安か、強安の電動がちょっとお金がなくていけません。強安なのに買えないっていうね。じゃあね、とりあえず次回を待て、またお会いしましょう。バイバイ、次回を待て。